大河ドラマどうする家康がより面白くなる歴史解説です。さて放送に先立ってですね、まずは四天王を紹介していただいているんですけれども、うん、今回はこちらということで、うん、知有兼備にして人品最も高し、うん、ね、榊原康政、はい、チーム家康貴公子ですね、うん、はい、そういう貴公子、そんなイメージします？しますね、うん、榊原康政ってそういう感じします。貴公子ですよね、うん、ただある作家がね、ある作家さん、うん、文字も書けない読めない猿のような人間だというふうに書いた。お、うん、けども真っ赤な間違いですからね、うん、そうですよね全然なんかイメージ違うんですけどだから、はい、その榊原康政というのがその徳川家に対して家康公に対してね、はい、どういう要するに働きを見せていったのかっていう随所に彼が物を書いたりとか、うん、それから交渉をしたりとかっていうことが非常に長けた、うんうん、こう品も高い知有兼備ってあるでしょ、うん、強いだけじゃなかった、はい、というのが随所に出てくるんですが、うん、それを模したのがこれですよね、うん、だから岡崎のその四天王の石像でも、はい、彼はねここに札を縦札を持ってますよね、うん、これ彼が考えた言葉が出てくる、これ紹介します、はい、でこっちの向こうの手にはこれ写ってませんけど実は筆持ってるんです。筆、あ、そうなんだ、刀持ってないの、うん、筆を持って立ってる、これが榊原康政の僕の好きなとこだし、うん、まあ、彼が貴公子と言われる、そうですね、良さでもある。でも実際強かったんですよ。あ、そうでなければね、後世に残ってないで、うん、でもこれはあれですか、どなたかが言った褒め言葉なんですか。そうです、先生が言った褒め言葉。いや僕じゃない僕はこんないいこと言えないこれはまた一番最後に、最後に、うん、なるほどね、じゃあ後々楽しみに、はい、はい、ということで今日から榊原康政、はい、ね、前編後編に分けたいと思いますが、うん、さて榊原家っていうのはね、うん、まあこれは本当にここをやろうかどうか迷ったんですけど、うん、これは三河榊原氏の略系図っていう、うん、結構榊原家ってあるんですけど、この康政だとかそのお兄さんの清正っていうのがいたんですが、ね、これからざーっと榊原家っていうのはこう出てくるという部分と、昔からあった榊原家っていうのもあるんです、うん、で混然一体となってね、あの康政のじゃあ先祖って何っていうところに来るともういろんな説が出ちゃってるの、うんうんうん、で三河榊原氏というふうでその調べてみると、まあこんなことになってるんだけど、ちょっと見ていくとね、もともとは今鎌倉殿の13人を、うん、今日やってる段階でまだやってますよね、はい、上級の編で私が紹介しましたように、うん、義時の息子の泰時さんと一緒になって京都に攻めていって大活躍をしたのが、うん、足利義氏という人だったんですよね、うん、はい、なんか秘密の相談もしてましたよね、うん、義時たちと、うん、三浦とね、三浦とで義氏がその上級の乱ですごく成果を上げたので、そのご褒美としてっていうのかな、この鎌倉の御分国の2だった、つまり大事な場所だった三河国を任せられる、うん、昔その前までは足立森永ね、あ、足立森永、はいはいはい、あの人が治めていたところを治めるようになった、うん、でその時にこの矢作川の流域に、はい、彼はね足利の一門衆をずらりっと連れてきた、うん、それぞれの地域に屋敷を作って城を作ってね、うん、足利一門を置いたんです矢作川を、はい、だから矢作川を境に俺たちは鎌倉を守るぞという体制を作った、うんうん、その時に岡崎市の北部、はい、二木町というのがあります、はい、二木町あります、言わずより持ってきたんだよね、うん、あそこに置かれたのが足利実国という、うん、で彼は二木に城を持ったので二木実国というふうになって、これがずっと二木して続いていくんです、うん、二木で最後ね、この義仲、うん、義仲という人の時にこの二木氏もついに三河国の国主になる、うん、そして三河国だけではなくてなんと5カ国ぐらいの国主になってくるんです、うん、ものすごい足利幕府になってから、うんうん、それはそうですよね、一族だもん、そうですね、
ところがそうなると鎌倉殿と同じで、はい、あいつばっかりものすごい権力をつけやがって、うん、でいろんな陰謀が働いて、はい、どんどんやられていきながら最後年長という人の時にあごめんここの、うん、ここでした この人の時に伊勢国に一国だけまだ残ってたんだけど、はい、伊勢の国の榊原という村に、うん、榊原郷に退却するんです、はい、でそこから榊原という名前をつけた。あ、ここから、うん、だから今三重県に行きますとね、榊原温泉という有名な温泉があります、うん、はい、美肌の湯です。入らなければ美人、はい、ご飯も美味しい、お湯もいい、はい、ふやけるぐらい入ってかないと、まあ、そうです、そうですそこに移ってね、はい、だから榊原温泉行きますとね、あの旅館のおかみさんがね、うん、今でも榊原康政のご子孫、はい、何回かお会いしたことあるんですよ、うん、1年に1回ぐらい見えますって言ってた。あ、そうなんですか、うん、自分たちの大いなるふるさと榊原先生もなんか何回もお会いしたことあるんですね。すごいですね。あ、そうです、岡田氏が呼ぶんですよ。あ、そうかそうか、ご子孫の四天王のご子孫呼んで、そうですね、あの会を開いたり、うん、シンポジウムやったりする、うん、その時に大体ね、大体司会をやれって言われるんですけど、ね、はい、まあ、でそのここで榊原郷に入るんだけど、うん、この七郎右衛門清長という人の時に、うん、榊原から豊田今の上郷のところに出てきます、はい、うん、はい、出てくる。まあもともと向こうの方の人だったですからね、二期の先祖が、うん、まあ、そっちの方に来たのかな、うん、で息子の長政、はい、この清長長政の時代に、うん、今の豊田市の上郷にある、うん、ね、はい、ところのお城に使えるようになるんです。うん、城主になるわけじゃないんですよ。その子供が清正という長男、うん、そして弟が康政なんです。あ、ここで出てくるんですね。ここに出てくる、うん、だから先祖は二騎士というこのね、はいはい、二騎士、こっから先祖だよっていう系図です、うん、がまあ年永今出てきましたね、ここ順番間違えちゃった ね、ここからですね、うん、ここからですね、うん、はいはい、でね、榊原清長長政の墓所って書いてある、うん、はい、先ほど の最後、うん、上郷に豊田市教育委員会が書いたものの中に、はい、榊原氏はもともと二騎士の流れであって書いてあるでしょ、うんうん、あったが伊勢の国三重県一市郡榊原村に従し、榊原姓を称した。ここまでいいですね、はい、清長の代に三河に移り上野って書いてあるけど、これ今の上郷町、うん、下村に城を築き松平近忠の臣となり使いだたる。ここはちょっと食い白マークな、うん、その辺の様子をちょっと話をした。ここにこうやって書いてあるんですけどね、はい、まあ、お城好きの方はこういう図をよく見ると思います、うんうん、これ城郭、はい、ね、縄張り図と言ってますが上野城の絵図で、上野城って今下村って言ったでしょ、はい、上村と下村ってあったんです。あ、上村と下村があって、うん、で上村の方の絵図がこれ残ってる。うん、ところがあそこに書いてあったのは下村に城を築く。あ、そうですね、下村ってもっとこっちなんですよ、はい、南の方に今県営住宅か市営住宅かバーッと立ってるところになっちゃってますがね、うん、で上野城の絵図に、はい、碧海郡上野には上村と下村があり、うん、それぞれに城を構えていたんですよ、うん、で上野には上野城、上村にはね、下村には上野、これで絵下と言います、はい、絵下城、絵下城というのがあった。榊原は下村の城に入ったって書いてある、うん、だから上の江戸城に入ってこっちの方の城に入ったんです、うんうん、が豊田氏はあえて書いてあるけどここの城跡に、うん、あら、うん、上の城跡に建てられている、うん、で実際は上の江戸城に居住していたので、うん、ここではないのではないかなというふうにはちょっと私個人的に思ってるんですが、うん、またよく詳しい方はまた教えてください。そう、でもね、今の説明を聞くと違うんじゃないかなってやっぱ思いますよね、うん、江戸城だったらちょっと位置がずれてるから、
で、うん、劇場っていうのは、まあ、城の跡がほとんど残ってない状態でね、あのお宮さんが一つありますが、はい、その周りがなんか市営住宅みたいになってて、うんうんうん、でまあ、ほとんど城跡になってないんでね、あ、じゃあ多分地元の詳しい人はご存知だと思いますがね、はい、もしかしたら映えの問題かもしれないですね。でしかも城を築いたと書いてあったけど、うんうん、もうありました、ありました、元々のどこに入ったってことですもんね、うん、でもしもここだとするとここは酒井正源忠直というのが城主だったんです、あ、うん、そうすると、うん、ここに入ってきた、うん、榊原清永も長政も、はい、その酒井正源の家臣として入ってきたわけ、はい、うんうん、徳川家康から見ると堺は家臣でしょ、家臣の家臣だから、うん、陪臣という、陪臣ちょっと前にも言いましたよね、はい、直接の直臣じゃないんです、うんうんうん、だから康政も家康公の直臣の身分ではなかったということです、うん、つまり下人なんですよ陪臣っていうのは、あ、えらい出世しましたね、じゃあそうゆくゆくいいとこ分かった ね、 ね、うん、ほんとその物語なんです、は、分かった、分かりました、そうするといろんな辻褄が合ってきますから、ちょっとよく聞いとってくださいよ、じゃあそこはもう抑えに抑えてからのですね、うん、もうまずこの榊原家の家紋、はい、源氏車、うん、この源氏車をつけていますので、うん、え、二騎士ななんかじゃないんじゃないのっていう説もあるんです、うん、源氏車でこれをつけてたのは下野の国の佐藤氏というのがこの源氏車を使ってた、だからそれの末裔じゃないのかという説もあるんだけど、これはおそらく違うと思いますというのはね、この下野の国のに佐藤氏という一族がいたわけじゃなくって、うん、これはもともと美濃、美濃、うん、美濃にいた藤原氏が下野の佐野というところに移って、うん、そこでまあ権勢を振るった、だから佐藤というのは佐野と美濃にいた藤原氏が下野の佐野に移って権勢を振るって、はい、佐野の佐藤、藤原の藤を取って佐藤にしたと言われる、あ、そうなんですか、うん、で藤原氏のそのもともとのこの家紋というのは源氏車ではないんですね、うん、そうなん、もともとの家紋、うん、違うんです、うん、だけど彼らがそれをつけたというのはまあ多分記録にあるんでしょうから、はい、こういうふうに言うんだけども、そのこの元、この元にもなった、それから美濃にいるこの佐藤氏というのはね、信長とかから美濃の斎藤道三とかっていう関わりは出てきます、うん、けども松平だとか、はい、まあ少なくとも今川だとかっていうところには一切その記録はない、うん、ですからこういうふうに言われるのは家紋からだと思いますが、もともとは美濃の一族がこっちに行って佐藤を名乗ったわけですから、うん、ちょっと違うんじゃないかなと思っています。まあ、詳しいことはまだお好きな方どうぞ、あ、好きな方どうぞ、はい、私は榊原氏の家紋の源氏車というのは二騎士から来てると思っていますけど、ね、二騎士からもともとは丸に二です、足利ですけど、あ、ずっと京都にいましたからね、うんうんうん、彼らはその中で自分たちの氏族を少し特別化するために家紋を変えていった節はありますから、うん、はい、ということでこの辺のクエスチョンマークもね、歴史ミステリーです。あ、歴史ミステリーです。ただ私は知ってる限りの話をしますけど、うん、多分違うんじゃないかなと思います。あ、そうだったんですね、はい、まあそういうことなんですが、はい、実は彼は陪臣だったでしょ、はい、で大十字で寺古書をやって、うん、小さい頃から、はい、まあ、一応学問の勉強してたんです、はい、でも貧しかったんです、うん、でようやく徳川家康に認められて、はい、家康公に側近と仕官してます。ああ、素晴らしい、うんうん、つまりきっとね、顔形が綺麗だったじゃないのかな、あ、故障として、やっぱり外見って大事ですね。ある程度はどうもいい直政とね、うん、榊原康政はよく言われますよ、森蘭丸とかね、うん、ほんとほんと外見の綺麗な、うん、まあ実際そういう点もあったのかもしれませんけど、ね、まあどちらかといったら綺麗な方が情報される、うん、そうでしょうね、そうでしょうね、まあ、どの時代も僕はまああんまりその興味はありませんけどね。あ、本当ですか、あ、ありません本当ですか。でその康政がね、はい、
三河一向一揆の時にデビューするんですが、うんうん、安政は初めは堺将軍の小姓であったって書いてあるでしょ、うん、つまり家康の童貞は陪臣だったんですよ、はい、家康が仕官させた時に、うん、大十字で共に学んだ友人である刈谷水野家の家臣の神谷金七がその方徳川家に出仕できたのは誠に幸せなことだ、うん、これで書いてあるでしょ、はい、これは間違いだよ。そう松平家この時は、あ、そういうことね、まだどっかになってない、はい、ただ昇進であるから、つまり身分が低いからという意味です、はい、小さいからじゃなくて、うん、身分が低いから具足も持っていないであろうと、これでは人に笑われてしまうだろうから、これを選別にしようと言って、うん、ですか、少々ほころびの見える具足ではあったが安政に送ったんです、うん、安政はこの少々ほころびのある具足をつけて大いに軍功を挙げた、三河一向来て活躍した、うん、出陣の際は吉礼として華礼として常に真っ先に持参したというふうに名称原稿録には書いてあるんですが、うん、はい、残ってます。ああ残ってます、見たいです。ちぎれた、ちぎれた、うん、見たい、見たいです。この方が選別で挙げたものですよね、うんうん、これが榊神社というところに残ってる、榊原康政ご祭神の神社です。だからこれはまんざら嘘ではないってことですね。いやすごい、当時のもの残ってる、すごいですね、うん、ここです。わ、ちぎれてます、これ補修してありますよ。あ、そっか、びっくりした、すごいすごい立派なんですけどと思って。でもね、はい、兜にも前出しもないですしね、こう紐で縛ってな兜でね、あとかこれね、うん、実はちょっと具足の見方をちょっとか、基本だけね、うん、こんな風に書いてあるの、こんなの意味わかんないよって言われる、読めないチャイト須掛け脅し、うん、黒塗り桶川五枚道具足と覚えなさいって、これもし試験に出されたら、うん、出す方がアホ、こんなの覚えなくたっていい、これすごいですね、全部がこの名前に入ってるんですね。そういうことなんです、ね、この学芸的な名前っていうのはね、うん、これは初陣着用具足なんですがね、うんうんうん、今これごめんなさい、上越市です。今上越市なんですね、高田市になってない、うんうん、上越市の榊神社、うんうん、まずね、この具足と具足をこうつないでるこの茶色の糸があるでしょ、これ、はい、これ、うん、サネと言います、こういうのをサネ、一個一個のパーツを、うん、札と書いて、木片の例ね、はいはい、あ、札、札と書いてサネと言うんですけども、うん、サネとサネをこう結んでいく糸のことを、うん、脅しと言っています。だからこの場合はサネを結んでる糸が茶色ですから、茶糸脅しでいいんだけど、バッテンバッテンで結んでる、これ全部、うん、こういうふうに頑丈に、はい、こういうのをすがけと言います、うん、バッテンバッテンで結ぶのをすがけ、だから茶糸のすがけ脅しですよと、この具足は、うん、まずそれが出てくる。で黒塗りでしょ、はい、黒塗りで桶川、あ、はい、うん、中丸い、はい、五枚道具足のこれ意味、このぐるっと回す1枚の銅を5つのパーツに分けてるんです、うん、どういうことになるかというと、パタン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 と、あ、折りたためる、折りたたみです、あら、携帯できるんです、すごい、当時からすごいですね。だから身分の低いものは、はい、自分で持っていかなきゃいけない、あ、そうか、そういうことか、だから自分でなるべく折りたためる、そうそうそう、この五枚堂とか言ってね、うん、だから徳川家康なんて言ったら二枚堂ですよ、せいぜい、ああ、そうか、家臣が持ってくる、うん、だから五枚堂不足かよという感じなんです、ね、あ、こうやって読みます、うん、例えば黒糸脅し、うん、ね、黒糸脅し黒塗りの堂不足とかって書いてあったら、あ、うん、脅しが黒の糸だな、うん、で堺忠次のね、うん、鎧ってね、はい、茶色だったり青だったり赤だったり、はい、黒だったり、うん、混じってるんです、へ、いろんなカラーを、だから岡崎の家康館にも忠次の
鎧が展示してありますけど、まあ、あれは飾り鎧だと思うんですけど、いろんな色が使ってあるんですね。そういう場合どうするのって言われて、あれずるいよずるいよ、なんでかって色々脅しって書いてある、あ、そうなんだそうそう、だから色々脅しって書いてあったらいろんな色を使ってますよと。結構適当ですねなんか、まあ、そういう意味ではね、ちょっと逃げ道作ってる、でこれがウィジング族です、これは縁起すごいな。でもなんか補修しない方が良かったような気がする、私だけですか、なんか当時のまま残しといてほしい。それはまあ無理だね。無理か、ボロボロですよ。そうか、こんな立派になっちゃうとなんかさっきの美談がなんかあれみたいな感じに、まあ立派に見える、すごい立派に見えます、私はですけど、でここの真ん中にね字が書いてあるでしょ、はい、これ無って書いてあるの、この字、これは無っていうね字なんです、隷書で書いてあるんですけどね、でここに日輪があるでしょ、はい、日輪に無って書いて、この旗が現物が残っています。おこれが榊原康政が自分で作った自分の旗です。へこれを日輪無という字の書いてある日輪無時期、これね僕は好きなんですよ、あ好き、榊原康政はね無、無をつまり、自分は陪臣のような昇進から家康公に取り立てられて武将になっていくんだなったんだ、だから無欲でいく、無欲の無、から無願、願わない、何か、それから心を空にする、そして無双、三無、三下脱と言われているのは空に無双無願と言われている、その無を取っている、全部合わせて無欲ということですよね。なんかすごいですね、こう悟りを開いてる感じの。それがね大樹寺、はい、いましたよね、あの浄土宗の、まあ、当時の鎮西派と言われたんですけども、三門というのに出てます。三つの門って書くでしょ、はい、三つの門、三門、あの千代院も芝の、東京の芝の増上寺も三つの門って書きます、三門、大樹寺も、はい、三門、この三つの門っていうのは三下脱門と言われてる。今言ってたあの門をくぐるときには、心を空に、から無眼、無眼、無双、その状態にして入りなさいよと、いうことなんですね。もう僕はもう大樹寺の三門何回もくぐりましたけどね、一向にその効果はないです、それ聞く聞かないんじゃなくて自分で先生誓いを立ててだから、はい、まあ、まあそういうことでね、はい、これは無時期という、まあ、さあ同じように見ていきましょう、はい、これ、まあ、何回も出てきますね、安政はどこにいますかと言ったら、ここにいますね、いい位置にいますよ。忠勝が与力を五十数機もらって一帯の大将になったと、同じ時に五十機もらって、すごい忠勝と一緒に大将になってる。だいぶ出世してますよね。もう一期ですよ、19歳の時、忠勝と同級生ですからね、だからもう本当に一個一期で功を挙げて、一気に出世していくと。だから榊原康政っていうのはそういう時に決して自分はどうだというこういう感じにはならなかった、戒めてた、はい、それがさっきの日輪無時期に表れてるんですけどね。自分をずっと律することができるってすごいですね、特にこの時代に。本当はね、なかなか難しいことなんですよ。そうですよね、いろいろ問題も起こしたみたいですよ。ああそうなんだ、実は井伊直政が特に取り立てられると、今から俺クソって言って殺しすぎてやろうしてそれを忠次に止められたりとかね あったみたいだけど、気は強かったんだろうけど、今言われたみたいにね、常々自分を律していこうという気持ちは強かったところがね、異例の出世だったんですよ。でそれがこの中に現れています。この中、この時から、はい、三股剣の前立ての甲冑を着用したと考えられる。これね、日輪無時期があるでしょ、はい、でこれ東京の国立博物館にある絵が、はい、これ見てきました。あこれ色男ですよ、色男でこうこれ、はい、これです、これ本物の写真。お立派なことで兜の上に三股剣がついてますよね、これどういう意味だと。これ、ここに榊原康政らしさがあるんですよ、全国のファンの皆さん、
これちょっと短いけど実際長いよね、うん、どういう意味ですか、うん、でね多分ねそう言われるだろうと思って今日はちょっと、うん、これある仏像がも、うん、ほらああ律するためのもの、うん、これ不動明王が持っている剣を三股剣というんですこれ、うん、でこれ何のために持っているかというと、うん、魔界のものから自分を守るためだと言われてますが、うんはい、これは真言宗です。ああ真言宗ではそうは言ってない、うん、三股剣というのは不動明王が持つ利剣、利剣というのは切れ味鋭い剣のことを言います、うん、魔界から身を守る剣というよりも、はい、己の煩悩を断ち切る剣という意味合いが強い、己を律する剣なんだと。なんかもうすごいあれですね、うん、律しまくってますね。律しまく何があったんですかねそこまでせずともって思っちゃうんですけどつまり自分がボンボンボンと出世して大将になったけど、うん、その時からこれっていうのは決してこの自分にがおごり高ぶることがないようにするんだというね、うん、そういう気持ちでしょうきっと、うんうん、強すぎますね。そう彼の兜の前にこういうのがついてるというふうに思ってください、はい、これ大事なところなんですよね。うんさて、はい、これ今度やりましょう。今度つまりそういう榊原康政が具体的に大活躍をした戦いっていうのがいくつかあるんです、うんはい、それを次にご紹介して、はい、彼の話を終えたいと思います。なかなか面白い形に話がまた盛りだくさんですね、うん、次回三方ヶ原の合戦で、ねうんうんうん、大活躍です、はいはい、じゃあ次のお話はそこを楽しみに、はいはいはい、そうしてください。今回もどうもありがとうございました、はい。